ここは知っての通り、知ってると、はい、グリップに来ております。大阪の、淀川区の、はい、淀川区で、ゴルフスタジオあります。皆さんもぜひ来てください。めちゃくちゃ面白いです。ケンさんのあたりちょっと恥ずかしいな。いや僕自分の感覚を話していただけるとこれはもう面白いですからね。僕もやっぱりこの下回り教えてもらってからもずっとタイミングだけですね。で今までは僕その下回りになる前とかは切り返しとこう来てこういうで、駒送りで意識してたから結局上に振っちゃってて、でなんか下回り教えてもらってからも上がったのがタイミングだけっていうので、もうダウンスイング特に考えない。もうそうですね、考えない、ここの形とかも考えないです。まあね、その気持ちよさとかはちょっとちゃいますよね。と下回りの方がやること少ない、うん、タイミングが気持ちいい、うん、振ってる感覚が気持ちいい。でミスの傾向もちょっと違うというかね、また違いますね。確かに確かに、まあ、上回りだったらガツンといくからちょっと、うん、強く振りに行ったら、うん、引っ掛けというかね、強い球出れ出やすいというか、あと結構体が痛めやすいっていうのはありますよね、うん、止めがち、逆で使うんで、うん、反発しながら負荷がでかい。うん、だってベンホーガンとかも PGA の選手ももうピッチングマシンじゃないですか。もうね、バーンって打つじゃないですか。間違いない、トップから一気に全出力があっちゃうの、全出力があっちゃうのね、うん、面白いです。おお、いいタイミング薄い。いや伝わる、ちゃんと伝わってますね。これタイミング分かるもん。うーんって感じが欲しい。もっと欲しい。あ、うーんって。トップ行ったと思ったらもう抜けてる感じですね。そういうタイミングですよね。トップ行ったと思ったらもう抜けてる。どこに行ったか。そのタイミングのイメージ。いいタイミング。ここに効果音をつけたら分かりますよね。F1 の。ちょっと欲しいですね。バンなのか。確かに。いや、いいですね。おー、いい感じ。で、ここで打ってないもんな。なんか、打ってないですよね。これがない。ないから。今までもずっとこのイメージめっちゃ強かったんですよね。練習中でもハーフスイングで。うん、あ、全部下を振って、そう合わせてる感じですね。バーンと合わせに行くイメージだけやったんですけど、はいはい、下回りはここから、うん、おいいですね。こういうタイミング、タイミング、本当タイミングだけなんですね。タイミング。ちょっとグリップのこういう、ね、シャットでこう使っていく感じ。これがまあグリップ回り、完全に落としていっちゃう。うん、下回り、下回りになると後ろに、でそのまま打ったらインパクトで、ちょっと待って、最近2人多分一番意識してるのゼロ発進なんですよ。ああ、もう止まったところからいきなりターンって打つっていう、でもそしたら絶対クラブって落下中に抜けるじゃないですか。うん、もうゼロ払わない、こうしたらもうこう下に拾っちゃうから、言ってることって。結局バックフェース、まあ、こう、けどこう振っていったりしないですもんね。このまま落下で、そもそも下回るタイミングが多分ね、こっから打てないんですよ。こっから打てない、絶対打てないんですよ。だから、まあ、普段の素振りがこうやって素振りしてるから、もう逆だから、こっからだと、もうこう行くしかなくて、ぐしゃっちゃうんで、でんでんダイブやん。でんでんダイブして、それをただコースでもう入れて、バーンって抜けて、うん、最近のテーマ3つだもんね。手打ち落下ゼロ発進だもんね。そうなんですよ。僕らも手打ちで、バーンって抜けて、ちょっとゼロ発進大事よ。ちょっとゼロ発進ねって感じだ。だからあれ、今電電台もしちゃったから、めっちゃ足動いちゃった。だからもう、で空中振るってめっちゃ大事じゃないですか。空中、そうですね、そうです、めっちゃ大事ですよね。あれね、ほんとね、そうなんですよ。めちゃくちゃ最近特に、あー、いい、めっちゃいい、
めちゃくちゃいい。めっちゃ良かった今。もう落下して終わりみたいな。落として終わり。それ以上何もやらない。インパクト考えないですもんね。もうインパクトもうね。ないですね。この瞬間で抜けてるもん。うんうんうん。一番最初なんてもうここから。もうこれだけでもいいかなと思っちゃうぐらいだし。そうですね。確かに。スティンが当てるなんて。ああ。そっから、こういう風に抜けてきた。やってましたね、前もね。スティンガーが。スティンガーが。スティンガー。めっちゃ低い、しかもロースピンでドーンみたいな。あ、そう。あれ、確かに。で、裏のイメージ。そう、裏のイメージ。最終的には裏のイメージで。今はゼロ発進、ドンっていうタイミングをしっかり入れといて、ペローンとして、裏のイメージのまんま、あとはこのまま手打ちで抜ける。あー。今の方が体使ってるように見えるんじゃないかなっていう心配だけはあるけど、もう完全に全然違う。クラブないですよね。みんなずっとこうじゃないですか。もう、ずっとこうやってだけ裏出しっぱなし。そうそうそう、ずっとそうそうね。結局こうしないと当たらないって思うと、その時は閉じちゃってるから間に合わないんですよね。閉じる方に使わないんだよ。そうそう。本当にもう。いいかわいい。今日はありがとうございます。ありがとうございます。下回りスティングを、習得したい方はですね、もう関西の方にここにまず来て、はい、ぜひグリップのスタジオですね、で、ケンケンさんからレッスンをしっかり受けていただいて、で、ね、この気持ちよさをぜひ体感していただければなと思います。ですね。はい。では、チャンネル登録と、いいねボタンよろしくお願いします。しますまあ、インスタグラム、LINE アットもやってるので、はい、どんどんそこにも更新していくんで見てください。はい、では次回の動画も楽しみに。バイバイ。ナイスバディ。